バンババンバンバアビバビバビバババンババンバンバアビバボンババンババンバンバアビバビバビバババンババンバンアビバボン。はい、あなたの心に水を差す藤子さんでございます。本日もお付き合いよろしくお願いいたします。この番組はお休み前の約1時間、10時5分ぐらいから11時ぐらいまでの間、皆様と楽しい時間を共有して、いい夢見れるライブを目指しておりますので、皆様積極的に参加してくださいませ。で、番組の前半はこのようににゃんこにカリカリを用意しておりますので、猫の姿がそこそこ楽しめると思いますので、猫目的で参加される方は、ぜひ番組の冒頭にスマホを握りしめ、パソコンの画面にかぶりつき、息も止めて瞬きもせず、ご視聴いただくことをお勧めしておりますよ。そして、そのままくたばらないようにご注意くださいませ。ちゃんとチャンネル登録とグッドボタンを押して、スパチャを投げてからくたばるようにしてくださいね。で、今画面に収まっておりますのが、三毛猫のたまちゃん、白黒のくーたくん、グレーのぐーちゃん、白茶のゆりさん、画面に収まっておりませんが、チャトラのまさるくんと、我が家には全部で5匹のかわいい猫ちゃんがいる。5匹のかわいい猫ちゃんがおりますよ。で、5匹のかわいい猫ちゃんがいる生活ってどんな感じなのかなっていうのをちょっと楽しんでいただけたらいいんじゃないのかなと思いますよ。で、猫のことかわいいな。もうちょっと、よく知りたいよと思われる方は、概要欄のところに猫紹介してありますので、そちらを読んでいただけたらいいんじゃないのかなと思いますよ。で、同じく概要欄のところに Amazon のウィッシュリストのリンクが貼ってありますので、そちらからシーバをポチッとご購入いただければ、我が家に届く便利なシステムとなっておりますので、にゃんこにシーバあげようかなと思われる方は、そんな便利なシステムをご利用いただくことをお勧めしております。今日はまちゃんそこにいんだけどさ、そこにいんだけどね、今日はシーバがないから、シーバがないから俺の出番じゃねえわって感じでね、座っておりますね。もういいや、じゃあもうこたつの中に入っちゃうね、みたいな感じで来たね。はい、今日もサムネショットはまーちゃくんできた。もうやだ。シーバもないし、こたつにも入れないし、もうなんだよっていう感じだね、まっちゃんの顔な。かわいいね。かわいくかわいくまっちゃくん。そんなこと言われたって俺の気持ちは満たされねえぜっていう顔してるね、まっちゃんね。ごめんね。はい。じゃあ今日もジャスティスが、できないので、今日もできないので、このまま行くとするかね。ね、そうでさ、うちでね、一人でいるからさ、こうやって堂々とさ、猫をね、見るたびに、かわいい、かわいいって毎日言ってるけどさ、毎日、かわいいって言ってるけどさ、そう、さっき思ったわけよ。そもそもそういえば、母親といた時にね、猫見て可愛いって言えなかったから、猫に対してこうやってさ、明けっ広げに思った通りに、可愛いって言える生活な、
幸せだなと、しみじみ思ったわけでございます、今日はな。はい、ゆりたんがね、そわそわしてるんだよね。うんちだと思うんだよね、多分ね。はい。で、諦めて食べることにしたまっちゃんね。お腹空いてんだろ？だから今日カリカリだけにしたんだね。はい。で、1日1個、猫に関してのお話もしませんので、これから皆様と一緒に乾杯しようと思いますので、お付き合いよろしくお願いいたします。で、乾杯の時に、ジャスティスって言います。で、なんでジャスティスって言うかっていうと、あちらにいるうさ耳をつけていて、ポインセチアを持っている黒い観音様がこの番組のチーママでございまして、名前をたけしと言いますよ。で、たけしの言葉で、乾杯のことを、またジャスティスできなくなった。ジャスティスって言いますので、一緒に言っていただけると嬉しいです。みーちゃん、かわいいな。ねえ、でもね、落ち着かないもんね。うんちしたいんだろ、本当はな。はい。では、いきますよ。せーの。ジャスティス。たまちゃん、はい。たまちゃん、ジャスティスね。今日も塩入りのさゆでございます。抹茶は入っちゃった。ね、抱っこできなかったな。あとは狙うはたまちゃんなんだけど、たまちゃんもうろうろしててちょっと捕まえられないな。てったまさん、今夜もジャスティス、藤子さん、皆様こんばんは、ボンソワ、本日もお付き合いよろしくお願いいたします。すいません、昨日は。ね、皆様に、優しい言葉をいろいろとかけていただいたおかげで、夜はぐっすり眠ることができました。もうふて寝しよう。もうふて寝しようと思ってな。もうね、もうこれで終わりかと思っとったんだけどな。皆様から優しい言葉をいただけてね。まあ、なんて私はね、いい人たちに恵まれてたんだろうなって。それにね、気づけてなかったから、まあ、それに気づけるためのね、出来事がまあ、時々起きますので今後も、懲りずにお付き合いいただけて、いただければ嬉しいございます。てんたまさん、今朝は、午前3時に、父親が救急搬送、救急になるのか。じゃあ、何かしらあったってことてんたまさん、寝てんにゃい。そうだな。てんたまさん、あの後こんなことになるなんてね、そうだよね。なんか、月曜日、今日月曜日か。なんかほら、次の日、なんか、病院行くみたいな話だったじゃんか。なのに、救急搬送っていうことは、なんだろうね、背骨が悪いのはそもそも分かってたわけだから、なんかそれが原因なの。どうてたさん、またしても背骨の、骨折で入院です。もう骨が脆くなっちゃってるみたいなことなのかね。それって、なんだろう、背骨の手術したりとかするのかな。それともう、それはしたんだけど、みたいな、いうことなのかね。いや、でも背骨の手術ってできないのかな、そもそもな。ほら、大腿骨の骨折は結構みんなね、やるみたいだから、年いくとな。で、まあ女性の方のが骨が脆いから、まあ女性が圧倒的に多いみたいだけど、たまちゃんしかいないのに、なんでゆりたん、
ゆりたんの声が聞こえるんだと思って今さ、頭がバグったけど、たまちゃんもゆりたんもおりましたな。後ろにはたまちゃんで、前にゆりたんがいて、なんかゆりたんの声が後ろから聞こえたからさ、あれ、たまちゃんの姿なのになんでたまちゃんとゆりちゃんの声がするのかなって今ちょっとね、わかんなくなった。と、たもさん、手術はしないですね。ああ、そうなんだ。じゃあ、あれかな。まあ、年齢的にとかいうのもあるだろうし、持病の関係でとかいうのもあるだろうし、まあ、あとはね、その手術するしないはね、自由選択があるわけだから、しないっていう選択をしたのかもしれないし、まあ、そもそも背骨は手術できないとか、そういう場所なのかもしれないしな。ね。とね、この前ね、何だっけ、骨髄を取る検査なんだったかな。で、若い子、なんか年いくと、なんかよくあることなんだけど、若いから、なんかもしかしたら、血液のなんかかもしれないみたいなので、で、骨髄を取る検査をしたとかっていう話をこの前さ、YouTube で聞いて、もうさ、普通にね、脊髄をさ、なんか抜くとかいうのはさ、もう絶対嫌だよね。絶対痛いだろうねって思うのにさ、なんかね、やっぱり、なんか今までで一番やりたくない、二度とやりたくないこと、二度とやりたくないことっていうのは、まあいろいろ結構聞くけどね、でもまあそれは絶対嫌だろうね、そりゃねっていう感じのね、なんかやっぱりそうなのかっていうのを最近聞いて、最近聞いてな、もう本当ね、健康でいられることに、まあ感謝よね。タヌコさん、こんばんは。ボンソワ。本日もしぶとくやっておりますよ。ね。ほんとしぶといね。っていう感じよね。テンタマさん、タヌコさん、こんばんは。ね。で、他にも二度とやりたくないものっていうので、なんか、尿道カテーテルだっけ？尿道カテーテルっていうのも、まあなんか抜くときに痛いみたいな話を聞くじゃんか。でもまあ入院すると大概されてるっていうか、まあ手術した人かな、なんか全身麻酔とか、でした人とかっていうのはまあ大概されてんじゃん。だからね、されるときは麻酔効いてて意識ないからわかんないみたいだけど、ね、抜くときは意識あるから、まあ痛いらしいよな。で、まあなんか男性のが長いから、なんか女性よりもみたいなの聞いたけどね、なんか、どっちも特になんか、男性のが女性のが楽とか、なんかそういうのはね、ないっつってたね。で、ね、その女性の人の話を聞いたんだけど、なんか看護師さんかなんかなんだよね。で、自分が出産の時に、だから自分はしょっちゅうそのカテーテル入れたり出したりはしょっちゅうしてるんでね、あんまりなんかそれについて、なんか、なんて言うんだろうな、馴染みがないわけではなかったんで、出産の時になんかおしっこしたくなっちゃったんだったっけな。で、でも、お腹が痛すぎるっていうか、で、トイレに行けないんで、だからもう尿道カテーテル入れてくれって思ったらしいんだよね。で、じゃあ入れますね、つって、で、入れたらしいんだよね。で、その時はほら、出産の時は、出産の痛みの方のが激しいから、あの、そんな別にって感じだったらしいんだけど、その後な、じゃあカテーテル抜きますねっていうことになった時に、まあ痛くて、でも絶対あれだけはもう本当に二度とやりたくないっていうのがあって、で、なんか3人子供産んだらしいんだな。で、最初の子の時にそれをやったんで、もう後の2人はね、もうどんなにお腹痛くても
絶対にトイレ済ましてから出産したって言ってたんで、もうそんななんだと思って、出産の痛みよりもカテーテルの痛みの方が耐えられねえぐらい痛いんだ。絶対嫌だとかね、思ったよ。テンタさん、カテーテル痛いらしいですね。ねえ、そう。だからさ、なんか入院とかって聞くと、まずね、そのね、カテーテルのことがね、ふと頭にね、よぎっちゃうんだよね。あれやんのかねみたいな、痛くなかったんかねとかさ、なんか想像しちゃうんだよね。その辺の話、みんな言わないから聞かないけどさ。ねえ、たぬこさん、今日、藤玉って卵が売っていて衝動買いしました。そうなんだ。卵やな、それな。カニタンさん、ジャスティス、こんばんは。ボスは本日もシフト多くやっておりますよ。たぬこさん、てんたまさん、こんばんは。てんたまさん、藤玉。でもお高いんでしょ？たぬこさん、藤玉って藤子さんてんたまさん、確かに。そうだね。てんたまさん、かにたんさん、こんばんは。たぬこさん、かにたんさん、こんばんは。てんたまさん、藤玉。富士山の澄んだ空気と天然バナジウムかな。バナジウム含有の深層水を飲んで育った赤鳥が産んだ卵。特別に配合した飼料によって、黄身、濃厚、生でも調理、加熱しても、黄身の色が鮮やかです。いろんな料理で楽しんでいただけますが、特に卵かけご飯に最適です。ビタミン E も約10倍強化しました。すっげえな。たぬこさん、早い。さすがだろ。うちのてんたまさんな。カニタンさん、美味しそうです。そうです。最近ほら、お米ダイエットをね、見たおかげでさ、お米ダイエットしてる人の動画がさ、まあちょいちょい上がってくんだけど、で、みんなやっぱりさ、大盛りご飯に、まあ、梅干し乗せてることもあるんだけど、大概なんか卵の黄身、なんかご飯の上に卵の黄身が乗っかってんだよね。ただまあ、大盛りご飯なんで、なんか滑って流れちゃったりとかすることもあるらしくって、なんかもう一個乗せたりとかしてるみたいなんだよね。でさ、まあそもそも卵じゃない、ご飯びしゃびしゃにするのは良くないみたいな話だった割には、みんな結構卵かけご飯にして食べちゃうよねなんて思ってたんだけど、なんか最近ふと思ったのがさ、その黄身だけが乗っかってるっていうの、私が卵かけご飯にしようとするとさ、ね、白身泥っていうのがね、多いからさ、あんな風に黄身だけがちょこんと白いご飯の山の上に乗っかってるっていう状態はさ、作れないわけよね。だからなんだみんな卵かけご飯って黄身だけ乗せてるんかと思って、白身は白身はみたいなね、なんか素朴な疑問でございます。テタワさん。卵かけご飯に使えるのが最強。でも卵かけご飯に使えない卵って日本にある？ね、日本の卵は別にこれは卵かけご飯には使えませんとかさ、書いてないもんね。ただあれか、産みたての卵ってどうなの？あれはダメなの？なんかほら、卵って洗っちゃダメだとかって聞いた割にはさ、日本の卵が卵かけご飯にできるっていうのは、なんか洗ってあるかららしいじゃんか、最近知ったんだけど、なんだ、そうだったのかと思って。だからなんで外国では卵かけご飯できないのにさ、なんで日本だけ卵かけでご飯できるのかなってずっと疑問だったんだよね。
ようやく最近分かったんで、なんか洗ってるからだっていうので、卵洗っちゃダメだからっていう話だったと思ったのに、なんで洗ってたのかっていうのがさ、分かって、で、じゃあまあっていうのでね、全然安心して、全然安心してさ、だから最近味噌汁に卵を入れてね、食べることが多いわけよ。そうするとさ、加熱が弱くって、黄身が全然ね、火が通ってなくてさ、ドロドロの状態のとかあるんだよね。外国だとそういうのは危険で食べれない食べ物になるんだろうけどな。まあ日本のは洗ってあるから大丈夫らしいからっていうので、全然気にせず食っていくけどなっていう感じ。と、カリタンさん、白身食べないのはもったいない。アミノ酸バランス最強なのに、そう。確かあれだよね。バランスがこの卵1個なおかげで、保たれてるっていうのか。だから、どっちかだけになっちゃうと、ね、全然っていうのは、まあ、あれかもしれないけど、あんまりっていうのかな。卵の恩恵受けられないみたいな。なんかそういうことじゃなかったっけなーって思うんだよね。天玉さん、牛丼の上に卵を乗せるときも、黄身だけ派、白身、黄身白身派ってありますよね。そういえばそうだったね。牛丼に卵をつける人な。でもまでも誰かと一緒に牛丼屋に入ることがあんまないからわかんないか。で、自分は牛丼に卵はかけないんだよね。で、もうほら、男性とかと一緒に行くとさ、大概みんな、なんか卵をつけてたと思うんだよね。でもなんか別に白身残して黄身だけ乗せる人っていうのは、まあいなかったから、多分こう混ぜてかけたと思うんだけどね。CM とか見るとやっぱりさ、その牛丼の上に黄身だけがファーって乗ってる絵を想像するよね、やっぱりね。だから、あれ、みんな、なんだ、卵かけご飯の時って、白身かけないのかって、なんか最近は思ってたんで。えーっと、高級卵なら白身もぜひ使いたいですね。そう、だってさ、ほとんどが白身なんだぜ、卵さ。ねえ、なのに白身捨てちゃったらさ、もったいないじゃんっていう感じ。だからほら、最近はね、平飼い卵でそもそも卵が高いからさ、白身こう割ってさ、ドロドロ出てくるじゃん。それをさ、一生懸命出して、もう出てこないところまで出して、そんで食べるんだけどさ、みたいな。みんな食べないのとか思っちゃってさ。ねえ、さ、白身込みで完全栄養食ですね。そう。なんかあれ1個で完全栄養食。まあ完全栄養食って言っても、違う。卵はいいのか。なんか白米とか米かな、そのお米ダイエットのやつで。なんかご飯だけで、まあ、いいっていうか、なんかちょっと足りないみたいな話だったかな。そのアミノ酸スコアだかなんだかわかんないんだけどさ。で、それを補うのが味噌なんだって。だから日本人は米と味噌汁で生きていけんだよねっていう話でさ、もうそうかと思って。そりゃあ話が早くてええわなっていうふうに思ったわけよね。で、今日見たのはさ、なんか男性で、そのお米ダイエット、なんか4ヶ月目、結果発表みたいのがあったわけよ。で、それはちょっと興味深いと思って見たんだけどさ、まあ2、3年前の動画だったけどさ、大概みんな2、3年前なんだよね。だから2、3年前に多分、そのお米ダイエットっていうのが流行ったのかわかんないけど、みんなやったみたいでさ、大概みんな2、3年前の動画なんだけど、でね、4ヶ月目な。だからなんか、10日間なんか10日で、なんか効果が出始めるっぽいんだよ。だからまずは体重計に乗らず、騙されたと思って10日間米を2合、
以上ね、食べろっていう話だったけどさ、なんか、全然変わらないというか、全然変わらないというか、相変わらずちょっと上乗せみたいな感じなんでさ、なんかなーなんてふうに思ってて、なんか今2週間目ぐらいになるんだけどさ、毎日米を2合食べるようになってな。多分2週間目ぐらいだと思うんだけど、何も変わらないぞと思ってさ、どうしたのかなと思って、それがちょっと興味が出てみたんだけど、まあ、その人もさ、変わらないっていうの。4ヶ月もやってるのに変わんないんだね、みたいな。あとは、やっぱりね、失敗してる、失敗したけど、もう一回ね、やってます。とりあえず続けてます、みたいな人が結構いたな。なんだ、みたいな感じだけどさ。でね、失敗したけど、みたいな人は、4合、1日4合食べる。で、しかもね、間食がすげえ多いんだよ。だから、この人はそもそも食べる人だねっていう感じ。4合はさすがにね、まあ多分全部食べるものを米に変えた場合は食べれるかもしれないけど、ね、なんか米以外に何か食べようとしたら、4合は食べれないかなっていう感じなんだよ。2合で。ただね、慣れてきちゃったんだよね。最初はその米2合食べた時はお腹いっぱいでさ、なんか全然間食も食べたいっていう気が起こらないし、でね、次の食事も、こんなお腹いっぱいで食べれるのかななんて思いながら食べたら、まあ食べれたけどさ、みたいな。だからほら、常にお腹いっぱいな状態なんで、なんか他に間食をしようっていう気にならないんだよね。ただね、慣れてきちゃって、もうすぐ慣れちゃって、もう3日ぐらいで慣れちゃって。だから全然間食いけちゃう感じなんだよね。間食いけちゃうんで、ただそうは言っても、前みたいにお腹が空いてどうしようもなくてどうしようっていう感じで、なんかね、ちまちま、お菓子食べちゃうみたいなのはなくって、なんとなく口寂しいから、なんか口に入れようかなみたいので、ただお腹は空いてないからそんなに量は食べれないみたいなので、で、ほら、自分で作ってる干し芋あるじゃんか。干し芋を2切れぐらい食べれば、まあもう満足みたいな感じなんで、なんか前に比べたら多分そんな食べてないはずなんだよ。まあお米は食べてるけど、その代わりおかずは食べてないんで、なんか前に比べたら食べてないはずなのにね、みたいな感じなんだよね。で、皆さんはね、お酒を飲んでたりとかするんでね。だからそれに比べたら私全然優秀だと思うんだけど。全然優秀だと思うんだけどね、みたいなね。そんな感じでうだうだしてる感じでございますよ。なんだっけ。てたのさ、大会前のボディービルの選手は、白身だけ食べたりしますね。もったいない。君もったいないな。たぬこさん、高級卵と安い卵を食べ比べてみたいですね。まあ、味は別に変わらんとは思うよね。卵は卵だからさ。てったさん、とりあえず高級卵食べてみたい。高級卵って、どんなんだろう。どんなんだろうな。平飼い卵よりもっと高いやつってこと。一玉100円ぐらいするたのこさん。大会前、ボディービルダーによって、ジム近くのスーパーからオクラが消えるらしいですよ。へえ、そうなんだ。オクラいいんだ。テンタワさん、オクラで体を仕上げるんですね。ねえ。なのこさん、お腹空いたのでせんべい食べます。そうだな。米だし、海苔だしな。いいんじゃねえのか。
てったまさん、お酒飲んだら、倍食べれますもんね。あ、そうそう、そうらしいんで、その4ヶ月経過したけど、増えちゃったっていう人ね。なんか最初は、まあ、ちょっとずつちょっとずつ一応、ね、サイズダウンはしてたみたいなんだよね。だけど、その4ヶ月目のね、1ヶ月は、なんか結構お酒飲んだみたいなんだよね。なんか月の半分ぐらいお酒飲んじゃった。その3ヶ月間ぐらいは、週1っていうかね、なんか週末に飲むぐらいな感じで、平日は飲んでないみたいな感じだったんだけど、その4ヶ月目がほぼね、なんか1日おきぐらいに飲んでて、で、自分はそのお酒飲むと食欲がね、もう増しちゃうタイプなんで、で、それでいろいろ食べちゃって、みたいな話だったね。なんかお酒飲めない分ね、楽なはずなんだけど、楽なはずなんですけどね、みたいなね、感じなんだよな。ペンタンさん、久しぶりにおにぎり食べたい。ね、おにぎりって美味しいよな。だから米と味噌でいいんだったら、味噌おにぎりでもう最強じゃないですかって思ってね。てったまさん、高級卵は1個50円くらいからではそっか。10パックだ。10パック違う。10個入り1パックだと500円っていう感じね。たぬこさん、なんか話そうとした忘れたなんだっけあるだろそうそうそう。だから私もいつもさ、ここでアドリブで喋ってるもんだからさ、台本あるわけじゃないからさ、あって思いついたことを、まあ、それを話すためには、こっから話さないとわかんないよなっていう、こっからの話をしてるうちに、何話してたんだっけってわかんなくなっちゃうんだよね。てんたまさん、おにぎり美味しいですよね。ね、おにぎりの具は皆さん何が好きですかね。この前だから、新潟行った時におにぎり屋さんがあったから、まあ、米どころのおにぎりだからうまいだろうっていうので、絶対買いたいと思ってさ。で、8種類あったんだよね。うーんと、鮭と、たらこと、すじことで、梅、おかか、え味噌、しそ、昆布があって、どうしよう、全種類欲しいけど。全種類欲しいけど、日持ちしないだろうからね。食当たりになっちゃったらしょうがないからなと思ってさ。でね、じゃあ、まずはね、その、日持ち、まずしないだろうと思われる。鮭、たらこ、すじこの中からな。まあ、たらこは食べたいよなと思ったんで、たらこチョイスしてさ。で、下の段な。もうちょいちょっとね、日持ちっていうのかな。大丈夫そうなやつが。まあ、ただ、梅はなんかちょっと、ね、全種類買うならいいけどさ、なんかせっかくなら他のにしたいよね、と思って。で、しそ味噌のところで散々悩んでて、ね、しそにしちゃったんだけど、味噌にすればよかったなと思って。で、あとは昆布でね。まあでも結局、動物性、植物性、まああとしそ。しそは旨味がなんだかわかんないけど、みたいので、チョイスできたのか、みたいなね。ナイスチョイスっていう感じでしたね。と、なんだっけ。手玉さん、おにぎり、かっこせんべいは安定の美味しさ。ね、なんでおにぎりの話なのにせんべいなのかなと思ったんだけど、私だけじゃなかった。たぬこさん、20年前の固形石鹸って使ったらまずいでしょうかね。別にまずくはないと思うけどね。てんたまさん、神戸に
ボンゴの姉妹店ができたらしいので、食べに行きたい。ああ、そうなんだね。ね、浅草のお店よりボンゴの方のが良さそうな気がするよな。美味しそうな気がする。たぬこさん、今日はくるくるしますね。ああ、そうなのか。申し訳ねえな。なんだろう、このパソコン変えたら良くなるのかな。だってね、ほら、Wi-Fi はなんかやたら増えたじゃん。新しい Wi-Fi なんか、ね、なんか3つぐらいありますけどって感じだから、多分それではないと思うんだよね。そうすると、あと考えられるのはさ、パソコンなのかねっていう感じなんだけどさ、これ買い替えたら良くなるのかね。てんたまさん、石鹸の原材料は石油なので大丈夫では？カニタンさん、並ぶ段階で心折れる。ボンゴね、そうだよね。3時間、3時間待ちだっつうもんな。テンタワさん、違った。天然油脂もしくは、脂肪酸から作られるそうです。まあ別に食べるわけじゃないからね、食当たりになったりするわけじゃないだろうし、だからそう油だから、まずいとかじゃないけど、臭いかもしれないっていうのはあるよね、もしかしたらね。なんか酸化して匂い変わってるとか、そういうのはあるかもしれないっていうのはあるよね。あとはさ、去年かな、ばあちゃんち行った時にさ、なんかね、食器洗い用洗剤がいっぱいあったんだよね。なんかね、洗剤系がね、すごいいっぱいあるうちだったんで。ただまあ洗剤はさ、洗濯洗剤はさ、昔私は新聞取ってなかったんだけど、父親が新聞取ってた時に、その新聞屋から洗濯洗剤をさ、なんか毎月もらうみたいなんだよね。だから父親は洗濯しないからさ、使わないんで、なんか溜まる一方なんで、で、なんか使うかっていうので、私が一人暮らししてたんでね。で、それをもらってたんだよね。で、だからそういうことがあったんで、だから、新聞取ってたりするとそうやってもらうから、それでなんか洗剤いっぱいあるのかななんていうふうに思ったんだけど、だから食器洗い用洗剤もいっぱいあったんだよね。まあ、いっぱいあるなぐらいにしか思ってなかったんだけど、で、ばあちゃん亡くなって、で、やっぱりその食器洗い洗剤をね、いっぱい残して亡くなったんで、で、父親がね、まあ、1個あれば十分なんで、なんか持ってくかみたいな話で、で、じゃあと思ってさ、持ってったわけよね。ただ、まあ、それをだいぶ古いのかなっていう感じなんだけどさ、匂いがね、結構きついっていうか、まあ、普段無香料のものばっかりなんで、あんまり匂いのあるものを使ってないんで、なんか敏感になってたっていうのはあるのかもしれないんだけど、なんか匂いがちょっときつかったんだよね。で、きついなと思って、なんかね、それで普段無香料のばっかり使っていくからかなと思って、いや、そうだ、洗濯に使ったらいいんじゃないのと思って、で、まあ洗濯もあんまり洗剤使わないんだけど、時々ね、匂いがちょっと気になる時とか、たまに使うんだよね。で、その時に、この洗剤使っちゃえばいいんじゃないのと思って、で、使ったら、もうね、やっぱりね、すごい臭いんだよね、自分的には。なんか、ケミカルな匂いが、もうダメだと思って、なんか気持ち悪くなっちゃって、これはちょっと心地よく過ごせないって思ってね、諦めて捨てた。諦めて捨てましたっていうのがあるから。まあ、石鹸一回ちょっと使ってね、なんか悪くなければ、そのまま使えばいいだろうしな。で、うちも多分20年ぐらいはね、余裕で前の石鹸が、なんだっけ、タンスのさ、中に入れて、で、匂いつけるみたいな感じで入ってるけど、だからもう匂いないんでね、全然意味ないけど、全然意味ないんだけど、一応こう嗅ぐとちょっとするんで、まだいいかと思って
また戻してね。で、ずっと入ってる石鹸がね、いっぱいあるけどっていう感じかな。と、でもさ、ボンゴが唯一出店を認めたお店、おにぎり、コンガ、ボンゴ、コンガ。そうか、なんか、あれ楽器の名前なのかな。てったまさん。洗濯洗剤使わない派ですか？はい。もう洗剤ほぼ使わないんだね。だから食器洗いは、楽しみにしてるんですよ。私はね、どうも食器洗いは好きらしいぞっていうのでね。だからそれも本当は、無添加洗剤。まあ洗剤使わなくてもいいんだろうけど、だからあれだね、使わなくていいときはそれこそアクリル、なんだっけ、スポンジだったっけで、水洗いすればいいんだろうけど、私はスポンジを泡々にして、で、泡々にして、で、洗うのがどうも好きらしいぞと思ったんで、だから洗濯じゃない、食器洗いはもう洗剤を使う派にもう決定したのね。だから最初はできれば、まあ、洗剤使わない方が地球のためにはいいからねと思って、使わないようにしていくにはと思って、で、使わないようにするにはちょっと無理だなと思ったんで、なんだっけ、無添加のね、洗剤にしようと思ったんだけど、出てこないんだよ。入れ物からさ、固まっちゃって、石鹸本当なんだろう、石鹸みたいな感じで、水に合わさっちゃうと、だからなんか空気に触れるとかわかんないけど、最初はまあ液体なんだけどさ、入れ物から出そうとすると出てこないんだよね。毎回毎回それがあるんで、それがかなりストレスなんで、で、匂いもね、取れないっていうのかな。普通の市販されてる洗剤で洗えば、水で流せば、なんか取れるなっていう感じなんだけど、なんかいくら油水でも全然石鹸の匂いが取れない感じで、だからご飯炊いてても、その石鹸の匂いがしてきちゃうわけ。だからどうもなんか食欲が湧かなくて、なんか美味しそうに思えなくて、なんか無添加のやつだから多分食べても大丈夫なんだろうけど、なんか美味しくこれ食事できないしなと思って、ちょっと私には合わないなと思って諦めて、よし、わかった。私は、食器洗いは界面活性剤を使いますと、もうね、決めたので、食器洗いは洗剤使うんだけど、ただ匂いないやつなんだよね。で、なんだっけ。で、最近もまな板をさ、ヒノキの洗剤じゃない、まな板にしたから、ヒノキのまな板は洗剤で洗えないんだよね。で、あとなんだっけ、鉄もそうかな、鉄も洗剤で洗うなっつったかな。だから、鉄卵お湯沸かすときにやかんに入れてる、ね、鉄分取るようにと思って、鉄卵入れてはお湯沸かしてんだけど、それも洗剤使うなって書いてあったんで、で、ヒノキのまな板も洗剤使うなって書いてあったんで、洗剤使えないんでね、だから最近は、洗剤を使わなくていいものは使わない。だからまな板は野菜しか切らないし、でね、野菜だから別に水洗いでいいわけでしょっていうので。で、なんだっけ、そんな感じで、できるだけ、で、ご飯と味噌汁だからさ、まあ味噌汁は洗うけど、ご飯もさ、お米、玄米を水につけてたのとか、あと豆を水につけてたのとかさ、ただ水につけてただけのとかさ、そういう洗剤使わなくていいじゃんっていうの。まああるじゃんか。そういうのはだいたい水洗いして、だからそうするとね、で、まあ一応洗剤使ってるけど、まあそもそも油使ってないからね、だから洗剤いらないんだけどね、だからアクリルたわしがあれば、本当はそれで
済むんだろうけどね、と。だろうけどね、と思いながら、私はこの泡々にしてね、洗うのがどうやら好きらしいぞっていうのがね、分かってるんで、あのね、地球さんごめんなさいと。私は海面活性剤を使いますというね、感じで日々手がガサガサだよ。ガサガサですよって感じよ。ねタヌコさん。ほのかな香りがいいですよね、洗剤や石鹸。そうそうそう。で、ほら、どんどんね、匂いに慣れていくんだろうね。で、麻痺していくんだろうなって思うんだけどさ。まあ、最近のね、柔軟剤とか、匂いがさ、すんごいことになってっちゃうか。いや、もう無理っていう感じなんだよね。だから、ミントオイルをね、使ったりとかしたハッカ油。ハッカ油は薬局で売ってんだよね。だから、それがいっぱいあるっていうか、まあね、ちょっとしか使わないからさ、結構使い切るまでにだいぶあるんでね、ミントオイル使ってみたりとか、本当はアロマオイルをちょっとね、垂らしてやったりとかすればいいんだろうけどさ、で、今、時々使う洗剤が、ハッピーエレファントっていうやつで、グレープフルーツの香りだったっけ？グレープフルーツではないわ、ラベンダーか。ラベンダーの香りだったかな。香り自体はね、まあ、そんなきつくないからいいんだけど。で、乾くと消えちゃうんだよね。だから自分がまあ使ってる時だけちょっと似合うぐらいな。そんな感じかなっていうね、感じがいいよな。てんたまさん、ヒノキのまな板いいですね。そうそうそう。匂いがやっぱりね、いいよね。まあ今もだいぶね、結構使い込んできたから。もう何ヶ月経ったかな。ね、半年は経たないかもしれないけど、そんくらい経ったかな、みたいな感じなんで、だいぶね、匂いは薄れてきたけど、ね、やっぱりヒノキの香りがいい感じね、癒されるよな。タヌコさん、いいですね、ヒノキ。そうそうそう、ヒノキはいいよ。匂いがね、癒されるよな。テンタロさん、自分はジョイですね。そうそう、前はそうだった。で、それに慣れてるときは大丈夫なんだけど、なんかずーっと使わないでいてね、で、たまに使うとね、すごい匂いがね、強烈に感じるんで、それかなと思ったんだよね、そのばあちゃん家で、おそらく古いと思われる食器洗い洗剤。匂いがすごいきつくてさ、ね、これでずっと洗ってたんかね、なんてなんか思っちゃう感じだったな。で、あとは何があったかな。今日は、ね、なんだっけ、幽霊が見える。そう、朝ショート動画で、なんか幽霊と同居してる人とかっていうので、で、まあ、多分、あのチャンネルだろうなと思いつつ、ね、チャンネルはわかんないから、ショート動画じゃさ、で、にゃんこく映ってたんでね。で、それを見たんで。で、やっぱり、おそらくそのチャンネルだろうなっていうところのショート動画だったんだけど、猫がね、うちの中で暴れてんだよね。で、いつもトイレの前に行きたがる。だから別に外に出せとかいうことでもなく、いつもこのトイレの前でね、あの、なんか暴れるっていうショート動画だったんで。で、それを見る限りは、なんかね、猫じゃらしでじゃらされてるような、なんかそんな行動に見えたんだよね、猫がね。だからなんか猫好きの幽霊が、ね、なんか猫じゃらしかなんかでじゃらしてるんだろうな、なんていうふうに思ったんで。で、そのショート動画を再生したもんだからさ、やっぱりそこのチャンネルがおすすめにね、バンバン上がってきて、で、まあね、面白そうな動画がいっぱいあるんでさ、これダメでは見てるとキリがないからと思って、で、あんまり見ないようにね、してたんだけどさ。でやっぱりそれに関連する動画が上がってたんで、
じゃあ、ちょっと答え合わせにそれは見たいなと思ってさ、見たんだよね。そしたらね、正解だった。正解だったんだけどね、やっぱりね、ちょっとね、一枚上手っていうかさ、なんかその家には猫好きの幽霊が、なんか2人いるっぽいんだよ。で、ばあちゃん、ばあちゃんの、頭だけのばあちゃんの霊と、で、じいちゃんの霊があって、で、じいちゃんが、トイレの前にいるらしいんだよね。で、ばあちゃんが押し入れの中にいるらしいんだよ。だから、押し入れっていうか、仏壇かななんか仏壇の下に子猫の、ちっちゃい子猫の時に、その仏壇の下によくね、いて、なんかじーっと見てるなっていう感じだったらしいんだよね。で、押し入れを開けたら、そこにばあちゃんがバーって言って、バーって言って、もうめっちゃ猫好きみたいで、なんか猫にバーってやってて、なんか猫と遊んでたらしいんだよね。で、そのうち行動範囲が広くなってトイレの方に行きたがって、で、行かせてやると、そこでなんかね、暴れてるっていうショート動画だったんだけど、で、その霊が見える人に、それを見せたら、なんかじいちゃんのね、トイレの前にいるじいちゃんの霊が、なんか自分の腸かなんかね、内臓を使って、内臓を使って猫をじゃらしてるっていうわけ。だから猫じゃらしてるのは正解だったんだと思ったんだけどさ、内臓がよと思ってちょっと爆笑したよね。内臓と思って、だから、なんかじいちゃんとばあちゃんって猫を取り合いしてるっぽいんだよ。で、猫の方も、なんかどっちにじゃれたらいいかわかんないみたいなのがあって、だからまあ本当はばあちゃんの方もじいちゃんに対抗してね、まあ腸でじゃらしてやったらいいんだろうけど、まあ多分その勇気はないんじゃないのかな、みたいので。で、じいちゃんの方のがちょっとね、裏手っていうのがね、なんか自分の腸を使ってじゃらしてるっていうからさ、そっか、と思って、やっぱり猫には見えてんだねっていうのがね、よくわかる動画で面白かったね、今日ね。てったまさん、ショート動画はハマりますよね。短いんでさ、ね、今日の話のネタなんかないかなって探すのにさ、助かるんだよ。助かるんだよね、短くてね。そうで、今日はそれで続きで見てたのがさ、左、手だけの霊が、並走してるってなんか歩いてたんでね。歩いてたら、なんか手だけが並走してるっていうので、見える人がはって、なんかネズミだかなんかがいるなと思って、はって見たら、手だけだっつって。で、あれって言って。そしたらなんか後ろからすいません、すいませんっつって、なんかその手をヒュッてくっつけて、とかっていうのがいて、で、すいません、ちょっとお話をお伺いしていいですかみたいな感じでね、なんだっけ、インタビューして、そしたらどうも、その手首とその本体は別なんだって。もうそんなことあるみたいなさ。もうそっか、と思って見えない世界はいろいろとな、面白いな、ね、今日は思いましたね。というわけで、本日も竹縄ではございますが、いいお時間になってまいりましたので、そろそろお開きにさせていただきまして、この言葉をみんなで一緒に3回言いますので、お付き合いよろしくお願いいたします。みんなの波動が上がれば、世界の波動も上がる。地球のために言うぞ。はい、アファメーションタイム。では、いきますよ。せーの。そうか。よかった。実際よかったね。黒すぎる。昔、内臓レディという内臓を武器に、戦うヒロインの
あったけど、考える人いるんだね。カニタンさん、パラレルワールドか。さ、食べ物の話がいっぱいできてよかった。かのこさん、内臓レディ、パワーワード笑いな。そうだよね。最後にすごいの出てきたな。カニタンさん、おやすみなさい。たのこさん、よかった。というわけで、本日もお付き合いありがとうございました。次回も見てくれるかな？はーい。いいとも。じゃんけんぽい。はい。ではでは、いい夢見てね。おやすみなさい。バイならー。